だけで6時間はかかるからね。いやでもやっぱりいいサウナに入るにはこれぐらいの時間はもうなんてことないですね。なんか寝てんのだこのね。地方には4000近くのスモークサウナがあり、犬だよ。そこにまつわる伝統が2014年にユネスコ無形文化遺産に登録された。亀に水を入れる際、自然への祈りを捧げます。今なんて言われてたんですか？水よ、私の苦しみを取り除いてくださいって言ったの。各家庭で方法は異なるが、スモークサウナの準備の際、自然に対する感謝や願いを込めた祈りを捧げるという。煙が立ち上り、室内に広がっていきます。現在使われているサウナの多くは煙突があり、煙を外に出すことができるが、スモークサウナには煙突がない。そのため煙がすぐに部屋に充満する。天井や壁には長い年月をかけ堆積したすすが大量についている。これから扉を開けっぱなしにして1時間おきに薪をくべてどんどん温めていきます。じゃあ熱は逃げないんですか？温めているのは部屋じゃなくて石の方よ。石が十分に温まったら薪をくべるのをやめる。スモークサウナは石の余熱で部屋を温め楽しむサウナ。エダさんはスモークサウナを持つ人々に声をかけて回り、数年間かけてその独自性と重要性を調べ、ユネスコに申請したという。学者によると現在世界中で親しまれているサウナのルーツはこのスモークサウナにあるそうなんです。スモークサウナがいつ頃から使われるようになったのか、正確なところは分かっていない。しかし煙突式サウナが登場するまで、サウナといえば最も原始的でシンプルなこのスモークサウナのことを指していたという。私たちが親しんでいるサウナのルーツ、スモークサウナ、体験させてもらいます。すごい。香りがすごいですよ。もう燻製のもういぶされてる香りがもうまんべんなく広がってますね。燻製になっちゃう。